Kuma Fishing Club。 おはようございます。ただいまの時刻は6時10分です。今回は岩島に来ています。とりあえず巻き餌を10杯くらい巻いてあります。いつものように水深を測ります。目視で浮きの入り具合を見ています。微調整で浮き止めを移動します。それでは釣り開始です。当て塩です。少し遠投して自分より10メートルのところで当たるようにします。巻き餌は水上に巻いたらあとは巻きません。手前に打ったら、自分より離れた場所がポイントになるためです。3投目です。20メートルくらい投げています。当て塩なので糸ふけを徐々に取っていきます。当たりです。
配信10分で本命が来たみたいです。30センチくらいのチヌでした。綺麗なチヌです。隣でサビキ釣りにチヌがかかったのですくってあげます。20センチくらいのチヌでした。サビキ釣りにふけられません。当たりです。今度は20センチくらいのチヌでした。また当たりです。今度は15センチくらいのキビレです。型は出ませんが、数が出て楽しいです。また当たりです。今度はかなりの手応えです。残念ながらロープに巻かれました。魚だけ外れてロープにかかったままです。満潮です。
潮が動かなく、餌取りのフグだらけです。何本張り切られたかわかりません。潮が動き出し、きっとです。まあまあの爪です。35センチくらいです。丸丸して綺麗です。小さなキビレでした。今度は赤ちゃんチヌです。潮がだんだん動かなくなり、魚も小さくなってきました。これで濃淡です。今回の釣果です。3時間くらいで大小合わせて10枚以上釣れました。楽しい釣りができました。豊かな身に感謝です。小さい2枚はリリースします。ご視聴ありがとうございました。高評価、コメント、登録、待ってます。